あのね、ちょっとね、今ね、バタバタしていて、一つ告知というかですね、あれなんですよ。ようちゃん待っててくれててありがとう。あの、告知をして、犬坊で、調子の犬坊で、あの、リアトツマチをするっていう予定だったんだけど、雨も降ってるし、リスナーさんが来るのかどうかを知りたくてですね、あの、枠を開いたんですよ。犬坊トツマチ。調子の外れの方なんで、来る人いるかなと思って、それだけ確認して、もしいなかったら、そのまま、もう移動しちゃおうと思ってるんですよ。移動しちゃおうと思ってるんですが、ちょっと、30分ぐらい待ってみようか。あ、ごめんなさい。すいません。申し訳ないです。ありがとうございます。待ってないんで、すいません。ありがとうございます。ありがとうございます。すみません。すげえいいティッシュ。よいしょ。誰か来るかな？どう？みんな。来る予定ありますか？てか映像と音声来てるよね。大丈夫だよね。見えてる？見えるワード2。見えてます？どうかな？リアト作る人いたら教えてください。犬坊駅にリアトツがなかった場合、移動しちゃいます。よく休めた。うんとね、2時間ぐらい仮眠取れた感じだった。あね、やっぱりね、リラクゼーションルームとか寝れないわ、俺。うん。リーさん、初見さんいらっしゃい。楽しんでってください。ワドツです。うん。あ、全然行けなかったら全然大丈夫なんだけど。行けなかったら大丈夫です。リラクゼーションルームとか寝れないわ。ごめんなさい。音回っちゃうんで、音、切って、ごめんなさい。ループしちゃうんですよ。あ、ワドツー。今、高谷さんいらっしゃってます。うん。ワドツーお疲れ様、リナさん、リナちゃん。高谷さん今、迎えに来ていただいて、すごい。今から、水戸まで送っていただけることになってるんですよ。リーちゃん、何、ニコ生以来なの？フォローしてよ。フォローして、今、日本全国旅してるんですよ。うん。初見じゃないじゃん、じゃあ。ニコ生以来ってことは結構見てるんじゃないの？うん。みんなどう？いなかったらそのまま移動しちゃってもオッケーかな。タカヤンさんが、そう、水戸まで今から、今調子にいるんだけど、タカヤンさんありがとうって。ねえ、ありがたいよね。初見さんいらっしゃい、ミラクルさん。楽しんでってください。日本全国旅してます。充電はね、ちょっとね、後でそれは説明する。今はね、水戸のね、リアトツマチが、水戸じゃねえや。今、犬坊のリアトツマチ。犬坊駅のリアトツがなければ移動しようっていうことで。フォローありがとね、リーちゃん。これからもよろしく。初見さんも、大桜ちゃんいらっしゃい。ねえ、ありがたいね、本当に。そう。後で、ドライブトークが待ってるんで、楽しみにしててください。57人か。どうなんだろうな。今の時間帯でもゴールデンタイムで他の人見に行ってるかも。あ、行けなくていいんだよ。全然。行けない人は行けなくていいんだけど、もし、いたら申し訳ないなと思ってさ。って、お前23時リアトツマチでやってたじゃんって言われちゃったら困るから、告知枠はして確認を取ろうと思ってさ。うん。ツイッターでも書いておくか。あ、愛国さんどうもどうも。お疲れ様です。愛国さんお疲れ様でーす。ツイートしてみようか。23時の。
ツイッターしました。こんばんは。たくさん会うの忙しいですね。いや、楽しいよー。楽しいよー。普段ネットだからどんな顔してるかとかわからないからさ。ツイッターに今告知をしました。23時のリアトツマチに関して。ツイートをさせて、行けたとしても電車がない。まあ、車で来る人が誰かいるかなーとか思って。一応ね、いないだろうなーと思ってたの。正直言うと。調子の外れの方だから。うん。YouTube 見てたら久々に見たくなってきた。ああ、嬉しいわ。生放送で、やっぱり。YouTube じゃ物足んないでしょ、ニコ生勢は。ふわっちいい感じだよ。うん。ポヨタムさんありがとね、コメント。想像と違ったり全然違うよ。あ、でもね、高谷さんはね、思ってた通りいい人っぽい。人柄が出る。水戸もね、スノマにできるホテルあるか確認してね、ラブホかな。あ、全然確認してないわ。いつも通り見切り発車でーす。いつも通り見切り発車でございます。どうだろう？みんないないかな？連絡はとりあえずない。今んところないね。その、リアドしますよっていう。もうちょっと待ってみようか。半ぐらいまで。長野行くよ行くよ、全然。いつになるかはちょっとわかんないんだけど、プラプラ回ってるから、放送見ながら貼ってて。うん。水戸なら知り合いたくさんいるんだ。へぇー。え、それは何？友達がいるってこと？ゆうちゃんが水戸に住んでるの？え、もしよかったらリアトツしてよ。うん。リアトツして。映像と音声問題なかったら教えてください。大丈夫だよね。見えてるよね。OK かな。雨やんだ？もう、やめました。おー、偶然やめましたね。見えてるよね。大丈夫だよね。OK。どうだろう、もうちょい待ってみます。なんか後でクレームになったら嫌なんで。オッケー、大丈夫、ありがとう。おー、高橋さんいらっしゃい。え、高橋さんってどこ住みだったっけ。ちなみに水戸住みの人いる？東京なのかよ、東京なのかよ。友達に言って、水戸に、水戸の友達リアとしてあげてって。え、東京なの？東京リアとしてよ。うん、和道ファンはね、増やさないといけない。1万人だから今回。なんだよ、東京来たかよ。リアドして欲しかったわ。うん。すぐ移動しちゃったからね、東京。まあ、東京だったら会えるもんね。うん。あれ、セゴロ来るんだっけ、高橋さん。セゴロ来ないか。うん。お風呂すごかったよ。LINE 追加して。もちろんいいよ、もちろんいいよ。LINE 追加して。うん。リツイートありがとう、レクチー。ありがとう。どうだろうね。まあ、調子、人口が少ないからな。しかも、外れだから、千葉県の。うん、人口が少ないところはね、やっぱね、確率的に低いんだよ。セゴロ行けないんだ。え、嘘？マジでリーさん。え、リーさんどこ住み？東京ならいつでも何人かに連絡しときます。ぜひぜひお願いします、水戸。水戸リアトツマチ。水戸初めて行くんで、超楽しみなんですよ。水戸超楽しみ。よし。連絡はないか。やっと誰もいない場合は、うん、多分大丈夫だと思うけどね。長野か。オッケーオッケー。長野って近隣どこだ？栃木の上でしたっけ？左上。長野は下。栃木の下。栃木の下。下ですか。ああ、左、群馬の下。ああ。オッケー、リーちゃんよろしく。うん。いつぐらいになるかな？一回ね、ステコロとの関係でね、ちょっとスケジュール調整をしてるんだよね。群馬の横だ。はいはいはい。了解です。でも助かるよ。うん。車はね、本当に助かる。マジで。今回の企画の肝だから、本当に。あら、ざーす。結構地方に友達いるから、ワドさん知って、その県に友達いたら回します。ぜひぜひ。亀尾さん、ワド2、サムネ変えた？ LINE 送った？スタンプ送った？スタンプ押さないとダメだよ。友達申請だけど、誰だかわかんないから。ゆきさん、ワド2。
あれ、ゆきさんもサムネ変えてる。え、来てない？ん？来てるか？え、来てないよ。あ、わかった。スタンプ送って？充電なんとかなった。充電、え？スタンプ送って？シンさんワード2。あれ？充電されてない。なんだ？あ、されてる。理由はわかった。これ、わかったわ。ちょっと待って。あ、わかった。携帯いじられてるわ。もう一回申請送って。おい、クリームソーダいらっしゃい。大丈夫かな？連絡ないね。大丈夫かな？もう7分待ってもいいですか？もうちょい、100名集まったんで。どれだ？もう一回スタンプ、あ、来た。うん？なんだ？つむつむとかいらないから。つむつむ、KB さん、車配信とか見たいです。もちろんもちろん。あのね、お寿司食べたよ。ツイッターにあげてるよ。ツイッターチェックして、俺のツイッターフォローしておいて。すっごい貝がうまかった。抜群に。多分近海の貝だよ。マグロとかはね、寝かせた方がうまいから、あの便調とか食ったんだけど、マグロはね、あのなんだろう、下処理、俺江戸前の方が好きだった。サーモンとかも食べたんだけど、会計がもう抜群にうまかった。会計マジでやばいよ。ブリッブリ。あのネタが超いい。やっぱね、もう回転寿司でもレベルが違うよ。何やってたっけ。貝がやばかった、貝が。どこの回転寿司？うん、それも全部書いてあるよ。あの、ツイッターに書いてある。ツイッターに書いてあるんで。ツイッターチェックしてないのはにわかだよ。和道にわかリスナーに認定です。うん。ツイッターフォロー。ツイート見た？やばいっしょ、田村さん。
とにかく貝がうまかった。サーモンとかも、マグロとかもまずくはないんだけど、うん。とにかく貝がやばい。とにかく貝。うんまいよ。なさそうだね、リア凸ね。連絡来ないから、移動しちゃう？移動しちゃおうか。どう思う？どう思います？リスナーさん。皆さんのご意見。リア凸なさそうだよね、これ。待ってた方がいいかな？ないよね。移動しちゃってもよかったら手挙げてください。移動してもいいでしょうか。おー、初見さんいらっしゃい。名古屋はどこだ？名古屋ってどこで？あれか。愛知県。愛知だ。名古屋はまだまだ先ですね。うん、名古屋はまだまだ先。じゃあ移動します。なおちゃんありがとう。移動だね。じゃあ一旦枠取り直します。お疲れ様でーす。おー、あんずちゃんありがとうね。本当にお世話になりました。助かりました。ありがとうございます。じゃあ、また。そうだ、アンズさんね、高光っていうね、ツイッターアカウントでフォロー飛ばしたから許可しといて。チョコミントさんありがとう、アイテム。じゃあ、移動します。じゃあ、フォローしてください。今から水戸に移動します。お疲れ様です。お前コメント欄荒らすなよ。バカとかハゲとか書くなよ。なんでお前動画の内容も見ねえでお前バットボタン押してんだよもう。